そうそう、最近ね、吉田直樹で思い出したわ。どうしました？なんかのゲームの広告にさ、これ言うと盛り上がっちゃうからダメなのかな。何？いや、なんか僕の名前は吉田直樹、初めての彼女ができましたみたいな広告があるらしくマジで？うん、これはヨシピーに初めての彼女ができたみたいなので、なんかリツイートされてたの見たんですよ。あら、ちょっとわし見たことないから、ちょっと皆さん事情通の方どっかにちょっとキャップをなんかさ、なんかとりあえず吉田直樹って書いとけば、うん、非課税がなんかリツイートするって思っての戦略なのかなって思って。確かにね。で、若干そこに書かれてるキャラがね、うん、あの僕を中学生ぐらいにしてあのなんていうの、迫力を抜いた感じのキャラが描かれててこう狙ってんだろうなと思ってなるほど、あれはね、ちょっとね、いかがなものかと思いました。なるほどね。まあ、こうやって触れちゃったらダメなんだろうね。多分作戦乗っちゃってるのか。むしろそう、探すもんな、みんな。煽っちゃった。ダメか。そうか。確かにこれ躍起になって探すパターン。いろんなことを考えるなと思って。確かにね。うん。そうね。吉田直樹着用モデルあたりから若干こうタガが緩んできてる感じ、ね。そうね。何でもあいつ許すぞみたいなね。さあ、ほどほどにね。ほどほどに。ほどほど大事です。転生したら吉田直樹だったってすごいな。過労で死にますよ多分。2話目ぐらいで。そうね。あの転生先間違えたっていうことに後悔するかもしれない。そうですね。ハマる人はハマるかもしれない。確かに。確かに。どっちかです。うん。3話目、まあそうね。2話目ぐらいでもう闇落ちする。確かに大きな岐路が。そうそうそう。そう。なるほど。はい。じゃあ。一旦ね、大丈夫なのかな。ご飯食べるなり、お風呂入るなり。広告見つけたって言ってる人いる。クソワロタって書いてある。確かに覇気が抜けてる感じ。面白い。本当ね、いろいろ考えるよなみんなな。